柴犬クッキング。今回はきつねうどん作ります。頑張るぞ。うどん粉を板の上に出します。どっから出てるの？次は水を足し、なんか先にうどん粉出てなかった？気を取り直して生地をこねていきます。優しくこねこね。次は生地を包丁で切ります。ちゃんと切れてるのかな？切った麺を茹でていきましょう。ねえ、口でくわえてない？お揚げをうどんにのせます。そのお揚げ、どっから出てきたの？きつねうどんの完成。いろいろあったけど完成してよかったね。